はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話はついに来ました。今話題の新NISAでございます。本日の動画では、私の新NISAに対する考えや、そして実際に私が運用している商品と、その運用益をご紹介します。動画の最後にはおまけとして、新NISAではなく、iDeCoの運用益もお話ししようと思ってます。もし本日の動画が面白いと感じた方は、チャンネルの登録とグッドの評価をお願いいたします。まず簡単に私の投資歴について申し上げますと、私は数年前から趣味と実益を兼ねて日本の個別株での株式投資をしています。残念ながら未だ輝かしい成績を残せていないので、この場では多くを語りません。気になる方はこちらの動画をご覧ください。それではここからが本編です。皆さんは今年から始まった新NISAやってますか？私がこちらの動画で予言したように、今年の日本株は盛り上がってますね。今回の新NISAはこちらの書物でおなじみの両学長も勧めてます。私が勧めてますと言っても皆さんは信用しないと思うので、両学長を使います。両学長もこの新NISAを勧めてるんですよ。両学長も驚いていたのが、個人の上限金額が1800万円に引き上げられたこと、そしてその運用益の所得税免除が高級化したことです。通常の株などで得た運用益には 20% ほどの所得税がかかる場合があります。銀行から忘れた頃に振り込まれる数円の利子、わずか数円のその利子にも 20% の所得税がかけられています。驚きですね。ところが新NISAを利用すればそれらがゼロ。もちろん新NISAにはこれら以外のメリットもありますが、もっと詳しく知りたい方は両学長の動画をご覧ください。普段は日本の個別株で短期のトレードをしている私ではありますが、今回はこのビッグウェーブに乗ります。そしてすでに運用始めてます。私が運用している商品は3つ。それがこちら。1つ目、楽天全米株式インデックスファンド。2つ目、eMAXIS SLIM 全米株式 S&P500。そして3つ目、iFree ニューヨークダウインデックスでございます。購入比率は全米株式が 30%、S&P500 が 35%、ニューヨークダウが 35% となっております。ご覧のように私の商品はアメリカ一色です。この内容を見てリスク分散をするべき、もっと世界中の商品に分散するべきと思う方もいるかもしれませんが、でもなんだかんだ言って我々の生活はアメリカで成り立ってるんですよ。例えば皆さん仕事でパソコン使ってますか？どのメーカーですか？ MacBook はアメリカのアップルのパソコンです。いや、俺は NEC のパソコン使ってるよ。という方、そのパソコンの OS は何ですか？アメリカのマイクロソフトの Windows じゃないですか？今使ってるあなたのそのスマホ、中国の OPPO ですか？ iPhone じゃないんですか？朝、スターバックスでコーヒーを買ってから出社していませんか？お昼ご飯にマクドナルドのハンバーガー食べてませんか？クリスマスにケンタッキーフレドチキンを食べてませんか？例を出せばキリがありませんが、戦後の日本の経済はアメリカによって成り立っているのであります。今後新興国の経済が盛り上がってきたとしても、真っ先に目をつけるのはもちろんアメリカの企業。そしてもし新興国の国内にスターバックスが出店したとなったら、その国の人々は行列してスターバックスのコーヒーを飲むことでしょう。つまり新興国が成長してもそれ以上に
アメリカの企業も成長するというのが私の考えであります。全世界株式、略してオールカントリーはどうなのと思うかもしれませんが、オールカントリーの内訳を見てみると、194の国と地域が均等に組み込まれているというわけではなく、実は6割がアメリカ株という事実。この商品を考えた人もやっぱりアメリカでしょうと思っているはず。だったらアメリカ株一択でいいのではないでしょうか。あともう一つ、アメリカ株が上がり続ける理由、それはアメリカ企業の経営者の報酬の項目に営業数値の他に株価も含まれているようです。だからアメリカでは自社の株価が下がったとしても経営者は株価を上げようとします。理由は簡単です。自分たちの報酬が下がってしまうから。ここが日本企業との大きな違いですね。じゃあ日本の企業はどうなの？今年は日本株は盛り上がってるよと思う方もいるかもしれません。現役で働いているサラリーマンの皆さんならご存知だと思いますが、皆さんがサービス労働を一切やめない限りは日本の企業の繁栄はないでしょう。日本人の労働生産性が低いのは周知の事実。理由は簡単です。皆さんがしている労働のすべてを給料に反映させていないからです。会社のためとか、うちの会社はケチだからという理由で残業代を申請していないのではないですか？休日にスターバックスで仕事をしてるんじゃないですか？あとの理由としては、作業効率が悪いとか、経営陣が頭が固いとか、革新的な技術にチャレンジしないとか、若い芽を摘むとか、相変わらずのパワハラとか、挙げたらキリがありません。そう思いませんか？日本株の6割を買っているのが外国人投資家。彼らが買えば日本株は上がり、彼らが売れば日本株が下がる。ただそれだけです。ちなみに人口で中国を抜いたインドはビッグ市場と思うかもしれませんが、インドもないと私は思ってます。説明するのが面倒なので、詳しくはこちらの動画をご覧ください。もしかしたらこの動画をご覧の方の中には、金融機関主催の投資セミナーに参加した方がいるかもしれません。その担当者からいろいろな商品を勧められたかもしれませんが、それらは決まって手数料の高い商品です。彼らは投資のプロではなく営業のプロです。そうした高い手数料が彼らの高い給料を支えているのであります。ちょっと話はそれますが、いいことずくめの今度の新NISAではありますが、果たしてデメリットはないのでしょうか。タレントの小倉優子さんが、政府が進めることだから絶対裏に何かあると発言し、それに対してホリエモンがバカじゃないのと言ってました。果たして本当に裏はないのでしょうか。私はあると思ってます。それは何かと申しますと、マイナンバーカードの普及です。新NISAをするには金融機関に専用の口座を作る必要があります。その申請に必要なのがマイナンバーカード。私の場合、松井証券を利用してるんですけど、その口座に資金を入れるにはゆうちょなどのネットバンキングが必要になります。そのネットバンキングを使うにはまたマイナンバーカードが必要になります。つまり国民全員にマイナンバーカードを持たせる餌として新NISAを導入したのではないでしょうか。政府はマイナンバーカードで国民の資産を把握し、最後に親の総取り、それが日本政府の本当の狙いではないでしょうか。それでは実際に先月から始めた新NISAでの私の運用益を発表したいと思います。運用方法としては、1万円を先ほど述べた3つの商品で毎月積み立てるという内容になります。毎月たったの1万円と思うかもしれませんが、現在私は無職なので、とりあえずこの金額でいきます。
そして先月から始めたその1万円が一月でいくらになったのかというと、なんと1万355円に増えてました。金額としては微々たるものですが、月利にすれば 3%。日銀が先日マイナス金利を解除し、銀行の金利も 0.001% から 0.02% と一気に20倍になりますが、それでも 0.02% です。しかも年利で。ちなみにこれらの商品って初期投資0円、毎月1万円を今現在の50歳から100歳まで、このサイトでは99歳が限界なのですが、仮に100歳までとした場合、運用したシミュレーションはこうなります。元金588万円がなんと5130万円。素晴らしい。いやー、100歳になるのが楽しみですね。はい。それでは最後にiDeCoについてお話しします。ちなみに新NISAとiDeCoの違いがよくわからないという方がいるかもしれませんが、iDeCoの正式名称は個人型確定拠出年金、つまり年金です。年金なので老後に備える制度になります。このiDeCoは当時私が会社員だった頃からやってます。会社が強制的に始めたのかな。その経緯は忘れましたが、運用歴はかれこれ23年になります。iDeCoの運用開始が2001年なので、iDeCo誕生1年目から始めてる計算になります。今現在の元金は会社員退職後に拠出した13万円を含めまして141万9373円。そして現在の年金資産評価額は217万3619円となっております。実に75万4246円がプラスになっております。ちなみに運用商品はこのようになっております。S&P500 が 40%、楽天全米株が 38%、ニューヨークダウが 22% と、新NISAと割合こそ違いど商品は一緒になります。正直に言えばiDeCoの運用の成功があるから新NISAも同じ商品にしたという感じになりますね。ところでiDeCo 1年目から私はこの商品を選んでいたというわけではなく、当時は世間一般の人同様安全な商品、低リスク低リターンの商品を選んでました。しかもただの積み立ても含んでいました。商品内容を変えたのは4年前に会社員を辞めてからですね。退職後に YouTube でいろんな動画を見て、それこそ両学長の動画も見て今の形になりました。iDeCoのお金を手にすることができるのは10年後の60歳以降。いやー、60歳になるのが楽しみですね。ということで本日の動画は以上です。20代30代の皆さん、投資をしましょう。さもないとこうなりますよ。もちろんそれ以外の方々もです。私の70代後半の父もタンス預金していた50万円で始めさせました。早速51万8000円に増えてました。ということで、もしこんな投資好きの無職の男に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いいたします。それでは皆さん、バイバイ。